あ、今ちょうど目の前、ね。見て、かわいい。かわいい。3ヶ月で生まれてから。あれがお腹の中にいるんでしょ。いや、もっとちっちゃいでしょ、生まれたてると。今のお母さんね。夏目。小人カバですから、隣のカバの祖先なんですけど。すごい。かわいいね。ワンちゃんどっかさ、タイかどっかの小人カバ小人カバがだんだん進化して、本当の、今の大きなカバです。だと言われてます。これは大きいお母さんの大きさが、はい、あれが大人の。かわいい小人カバ。怖い怖い。糞が飛んでくることがあります。さっき向こうの壁に向かってお母さんがやってて、それに中で子供が出てくるから、関連があるんです。今どこですか？ああ、だいぶこっちに。